やった。やった。さよなら。やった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 。はい、ということで、悔しいなー、これ。勝ちたかったなー。やっぱ声なし地味だな。この動画が面白いと思った方、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。